렘넌트들은 렘넌트 전도학 가지고 다 외울 수 없으니까 일주일 동안 이렇게 계속 한번 기도해 보세요. レブナントの皆さんはこの伝道学の内容すべてを暗記することはできませんので、1週間の分量まとめてまたメモしていただきたいと思います。 네, 이렇게 메모할 게 나올 겁니다. メモを取れるような内容が出てくると思います。 이렇게 될 정도로만 생각하면 돼요. この程度になるだけのことを考えていただきた 시간이 いと思い 없으니까 ます。 아침 일어났을 때 한 5분 이렇게 해도 됩니다. 時間があまりありませんので、朝起きた時に5分でお願いしま 매일 す。 눈 뜨기 전에 눈 뜨고 난 뒤에 잠자기 전에만 해도 됩니다. 朝目覚めた時、そして夜寝る前の5分を利用していただきたいと思います。 예, 사실은 잠들기 전에 조금 보는 거, 눈 뜨고 일어나서 보는 것이 가장 큰 영향을 줍니다. 実際的に一番大きな影響力として朝目覚めた時、そして寝る前の時間帯というのが一番大きな影響力があります。 그렇게 되면 내게 각인되는 거지. 내가 그걸 뭐 다 할 거 많은데 외울 수는 없죠. そういう時に刻印されるわけであって、いろんなことを忙しいと思いますので、そのようにしていただき 야, たいと思い 그러다 ます。 보면은 열 가지 발판이 딱 만들어질 겁니다. すると10の土台というものが作られるようになります。 그 첫 번째 발판이 뭔고 하니까 하나님의 주권. その第一の土台が神の主権でありました。 이게 보인단 말이에요. これが見えるようになります。 두 번째가 뭐죠? そして2つ目です。 하나님의 방법. それは神の方法でありました。 하나님의 방법이 뭐죠? 神の方法は何でしたか？ 그리스도. それはキリス 이 トで 하나님 す。 방법. 神の方法です。 그 다음에 세 번째는 발판이 하나님의 능력이라. そして3番目の土台、神の力になります。 자, 그걸 예수님이 얘기한 거예요. ではその部分について本日イエス様が語られました。 오직 그랬습니다. しかしっていう 이 ふうに言われるん 말은 です 이것만 하란 말도 되지만은 다른 걸로는 안 된다 이거. このしかしただっていうのはこれだけっていうよりも他のことではならないっていうことになります。 자, 왜 이렇게 해야 됩니까? ではなぜこのようにするべきなんでしょうか。 그 이유부터 알아야 되겠죠. その理由から見ていきたいと思います。 렘들은 지금부터 그 속지 말고 이유를 알아야 돼요. まずレムナントは騙されず、その理由から見ていただきたいと思います。 어차피 여러분은 이 상태에서 이리로 가야 돼요. 皆さんはどうせ最初からノーバディでこのノーバディの方向に行かなければなりません。どうせ 그거는 です。 외로워야 된단 말이 아니고 사실은 필요가 없는 거예요. それは寂しい、そういう状態でなければならないかってことではなく、それらはいらないっていうことになるのです。 어차피 렘넌트들은 요 두 개로 간다니까요. どうせ皆さんはナッシングの状態に行かなければなりませ 명심해야 ん。 됩니다. これらを 어려울 肝に 때마다 銘じるべきです 기억해야 됩니다. 難しいたびにそう思うべきです。 여러분 많은 사람들은 습관적으로 도움을 필요로 하는데 물론 도움을 전혀 받지 마라 이 말이 多 아니잖아요. くの人々は習慣的に難しいと助けてもらいたいというふうに思いますが、もちろ 그건 んその 답이 助けていかない 아니기 というわけではなく、答えではないということになります。 자, 이 부분들은 여러분들이 구원받은 자에게 주시는 겁니다. この部分はまず救われた者に 그렇죠 与えるものであります。その祝福です。 구원받은 자에게 이걸 준다니까요. 救われた者に使徒の働き1章8節のただが与えられます。 그건 어떤 면에 쉬운 거죠. なのでとてもたやすいことになります。 그래서 강대국들이 왜 망했나니까 힘이 있으니까 전쟁만 하다가 망한 거예요. で兄弟国が滅びてしまったのは力があるから戦争をしてそして滅びてしまいまし 이걸 た。 모르니까 こちらの内容わからないからです。 그 약소국들은 어쩔 수 없이 얻어먹어야 되니까 가는 거예요. で弱小国はもちろん自分で物乞いのようにもらうためにそうなるしかありませんでし 뭐 た。 자원에 가기도 하고 잡혀가기도 하고 그래요. もちろん支援によってまたは 이 囚われて 문제는 問題。 이스라엘에게 심부름을 하는 거예요. イスラエルにそのように使えるものになって 여기 しまったわけで 심부름해야 す。 되는데 불신자 심부름을 하는 거예요. イスラエルは救いの働きではなく未信者を使えることになりました。 그러고 실제로 현실 속에서 얻는 것처럼 보이지만은 죽는 거예요 이게. そして実際的に得るように見えたが、それは死ぬ方向に行ってしまったのです。現実 렘들은 절대 여기 속지 말고 이 부분 가지고 있어야 絶 됩니다. 対に現実に騙されず、ノーバでナッシングの奥義を持っていただきたいと思います。 두 번째로는 하나님이 네, 언제든지 렘넌트에게 주셨어요. いつでも神はレムナントに与えたっていうことを、 조금 이따 나오겠습니다만은 언제든지 렘넌트에게 주신 겁니다. いつでもレムナントに主はこちら時代を与えてくださいました。 시대 살리도록. 時代を生かすようにです。 그래서 없는 거 보고 두려워하지 말고 여러분 안 되는 거 보고 두려워하지 마세요. 何もないこと、そして何もできないことに恐れを感じてはいけません。 쉬운 예로 그
다른 거 볼 거 없고 제 같은 경우는요. 이상하게 배경도 없고 돈도 없고 이런 속에서 자랐어요. 簡単な例として私の例は何の背景もお金も何もない状態で育てられました。 그 자칫 잘못하면 그게 빠집니다. でひょっとするとそういう部分に陥りやすいかもしれません。 다행스럽게 저는 그걸 언약으로 잡았어요. でも幸い私はそれらの環境を契約として握ったのです。 그랬더니 정말 응답하기 시작했어요. そしたら誠にその答えが来るようになりま 여기에서 した。 왔다니까요. すべてはノーバディから来たっていうことです。 하나님이 어떤 답을 주시려고 합니까? では神はどんな答えを与えようとされているのでしょうか。 진짜 오력을 주시려고 해요. それは誠の5つの力です。 왜 이 능력을 얻으라 하냐면요. 영적인 힘이 먼저 생겨야 되니까. なぜこの人的一種8節の力が霊的な力が先であるからです。 영적인 힘이 눈에 안 보입니다. 霊的な力を目に見え 그 ません。 속에서 나오는 게 진짜 지력이야. 지식이 지혜의 힘이거든요. しかしその霊的に目に見えないところから来るのが霊的に知恵、力であります。知力です。 그 속에서 나오는 체력과 경제력, 인력이다 그 말이에요. そこから出てくる体力、人力、経済力ということになります。 자, 그러면 도대체 어떻게 이렇게 이 능력이 우리에게 임한다 で 말입니까? は神の力がどのように私たちに望まれるの 여러분들은 でしょう 꼭 か。 기억해야 돼요. ぜひ覚えていただきたいと思います。 하나님의 성령이 그냥 성령이 아닙니다. 그냥 성령이 아무 소용없죠. 성삼위 하나님이시다. 神の御霊は単なる聖霊ではなく三位一体の神であるということを覚えなければなりません。 예, 이 능력이 무당이 주는 것들 이런 것들이라면 망해요. この三位一体の神がまるで霊媒師のような人からもらうものであるなら滅びるものであります。 예, 성삼위 하나님의 능력이라니까요. 三位一体の神の力であります。 창세기 1장 27절 잘 아는 내용인데 여기 다른 단어가 하나 있어요. 創世記一章27節によくわかる言葉ですが、異なる言葉が一つあります。 우리가 이렇게 나왔어요. それは私たちが、我々がっていう言葉があります。 사람을 창조하는데 우리가 우리의 형상을 심자. 神の形を作るときに私たちが我々が私たちの形を作ろうということです。 하나님이 내가 이래야 될 거 아니에요. っていうのは神が私がっていう、そうではなく我々がっ 성삼위 하나님. ていうのは三位一体を指しています。 빌립보 2장 6절 11절. フィリピ2章6から11節です。 뭐라고 되어 있습니까? どのように記録されてあるのでしょうか。 예수님은 본체가 하나님이시다. イエスはその本体が神であるっていうことであります。 본체가 하나님인데 사람의 몸을 입어 낮추어 이 땅에 오셨다. その本体が神であるが、癒しいものとしてご自分を低くされて世に来られたとなっています。 그래야 구원할 수 있으니까. それでこそ救いを与えることができるからです。 그리고 마지막에 마태복음 28장 16절 20절 예수님이 이렇게 말씀하셨어요. そして最後にマタイ28章16から20節にこう語られます。 뭐라고 했냐면은 아버지와 아들과 성령의 이름으로 세례를 주라. 父、子、聖霊の名によってバプテスマを授けとなっています。 뭐죠? どういう意味なんでしょうか。三位一体の神です。 여기서 주의해야 되고 감사해야 될 게 있어요. ここで注意し、また感謝しなければならないことがあります。 다른 것으로 오는 능력은 무조건 손해입니다. 他のことによって来る力、それはとにかく損するってことになります。 성삼위 하나님에서 온 능력. 三位一体の神から来るものでなければなり 그 ません。 성령을 말해요. その聖霊が 같은 一緒 하나님이에요. 発生です。同じ神であります。 그래서 명상하는 사람 조심해야 돼요. 그 나중에 문제 옵니다. そこで瞑想されている方が気をつけなければならないのは後ほど問題が来るからです。 왜냐 여기서 온 게 아니라 三位一体から来る霊ではないからです。 기운동하는 사람 능력 생깁니다. 나중에 가장 먼저 뇌에 문제 와요. 気候運動をしてもその時はちょうど力があってももちろん一番最初に来るのは脳に問題が発生します。 자, 무당 찾아가서 3시간만 구대 뿌리면 역사를 납니다. 霊媒師のところに行ってまたお祓い事をすれば3時間後はいろんな 그게 力が現れます 귀신역사. 。その働きは悪霊の働きです。 주의해야 돼요. 注意しなければなりませ 뭣도 ん。 모르고 여러분들은 막 뛰잖아요. 이 말고 딴 걸 뛰는 거는 손해입니다. 他のことなくとにかく聖霊の力がなしで走ることは損することになります。 예, 렘넌트는 꼭 기억해야 돼요. 必ずレムナントは覚えていただきたいと思います。 자, 이 예수님께서 약속하셨어요. では次にイエス様は約束されたことがあります。 뭐라고 どんな 약속하셨습니까? 約束されたのでしょうか。 보혜사 성령을 너에게 보낼 것이다. それは助け主の聖霊を与えると言われています。 그리고 26절에 모든 것을 깨닫게 할 것이다. そして26節に全てのことを教えとなっています。 그래서 목사님들도 진짜 성령이 내게 임하는 걸 아신다면요.
살리는 설교 나옵니다. なのでマクトニ牧師先生が 좋은 聖 설교 霊が 말고 살리는 설교. 私に望まれていることが分かるならば、良い名説教ではなく生かす説教になっていくはずです。 예수님이 약속하셨어요. イエス様の約束であるからです。 거짓 평안 말고 참 평안이 그때 임해요. ヨハネ14章27に偽りの平安ではなく誠の平安となっています。 그리고 요한복음 16장 13절 14절에 모든 들은 말씀이 깨달아질 것이다. そしてヨハネ16章13から14、すべて聞いた御言葉が悟れるようになるっていうことです。 예수님이 약속하셨어요. イエス様の約束であります。 그러고 땅 끝까지 갈 능력 생길 거다. そして地の果てにまで行ける力が生まれると言われました。 그래서 렘넌트 학업의 기준 237가 맞아야 돼요. 땅 끝. そこでレムナントの学業の基準は237と合うこと、それが地の果てです。 다락방 전도가 맞느냐 이 전도가 맞느냐 그거 다 틀린 얘기입니다. 성경과 맞고 땅 끝과 맞아야 돼요. タラッパの伝道が合ってるのか、これと合ってるのかではなく、聖書と合う地の果てに至るまでっていうことです。 장로님들의 산업이 땅 끝과 맞아야 돼요. 長老の方々のその産業は地の果てと合わなければなりません。 그러면 여러분은 세계복음합니다. そうするとそれが世界福音化になります。 딴 거에 바쁘면 안 돼. 여기 바빠야 돼요. 他に忙しくなることなく、この働きに忙しくなるべきです。 대부분 딴 거에 바빠요. 他の人は違うことに忙しさを感じています。 나 보통 이렇게 뭐 그냥 신자들하고는 한번 얘기 한번 들었고 얘기해 보면요, 참 머리 아파요. 불필요한 거 그렇게 많이 알고 있어요. 時々信徒たちと会話を交わしてみますと、頭痛がするほどに不必要なことをたくさんしているということを感じています。 그래서 걱정이 되는 거 있죠. だから心から 성경 心 걱정하지 配して、 말라 했는데 걱정돼요. 聖書は心配してはならないと言いますが、 아니 心を 그렇게 騒がしたりします。 막 복잡한 걸 많이 알고 있으면요, 그러면서 이는 몰라. 複雑なことを知りすぎて、でもこの内容は分からずにいます。 안타까운 일이죠. とても残念なことになり 그 ます。 렘도 조심해야 돼요, 여러분요. レムナントの皆さんも気をつけなければなりません。 반드시 일어나게 돼 있습니다. それを 세계복음. 知ることによって必ず世界福音化になっていき 자, ます。 이런 렘넌트들 앞에 곳곳에 일어날 거기 때문에 저는 확신하고 기다리고 있는 겁니다. ではこの方々がたくさんのレムナントの皆さんが起こされるということを信じているので、確信を持って待っています。 증거. では3番、証拠であります。 이미 아는 겁니다. すでに皆さんが知っている部分です。 여호와의 신에 이만큼 감동된 자를 본 적이 없다. 神の霊の宿るものを見たことはないっていうふうに記録されてあります。 요셉입니다. ヨセフです。 이 능력 신이 성령이라고 하죠. 神の霊に宿る聖霊の力です。 모세에게 임했습니다. またモーセに臨まれました。 바로왕에게 가서 제사 드리러 나간다고 말해라. パロの王のところに行き、犠牲の生贄を捧げると伝えなさいと言われました。 그러면서 뒤에 말을 そ 하셨어요. してその後の言葉があります。 예, 능한 손으로 너와 함께하겠다. 私は力の御手を持ってあなたと共にいる。 그게 증거다. それが証拠であると言われました。 하나님 직접 말씀하셨어요. 神が直接仰せられた言葉です。 사무엘에게 하나님이 세 번이나 음성 들려주고 그날 이후로 한마디도 말이 땅에 떨어지지 않았다. 神はサムエルに3度の御声を聞かせ、その日以来にサムエルの言葉を一つも地に落とされませんでした。 이날 이후로 다윗에게 여호와의 신이 크게 감동되니 その日以来、ダビデに主の霊が激しく下ったっていうふうに記録されてあります。 나에게 갑절의 영감을 주옵소서. 私に霊の2つの分け前を与えてください。 같은 말입니다. 同じ言葉です。 오직 성령이 너에게 마시 しかし聖霊があなた方の上に臨まれるとき 정인이 되리라. 証人となります。 요게 렘넌트가 붙잡아야 될 세 번째 발판입니다. これがレムナントの皆さんが握るべき3番目の土台であります。 아시겠죠? お分かりでしょうか。 첫 번째 발판은 하나님의 주권을 믿는 겁니다. 1つ目の土台、神の主権を信じることです。 두 번째 발판은 하나님의 방법인 그리스도입니다. 2つ目の方法は神の方法はキリストであるということです。 세 번째 발판은 여러분이 세상 살릴 능력입니다. 3番目の土台は世を生かす神の力ということになります。 다음 주는 네 번째 발판을 보겠습니다. 来週は4番目の土台を見ていきたいと思います。 자, 이 발판을 이거 가지고 지금부터 시작을 하세요. ではこちらの土台を申しまして、これから始めていただ 네, きたいと思い 지금도 ます。 됩니다. 지금도 여러분 말씀만 자체 들으면은 일단 今もこの時間、御言葉を聞くとこうなります。 영적 상태가 만들어집니다. 霊的状態っていうものが作られます。 이거 조금만 진짜 믿고 반복하면 렘넌트 때는 뭐 영원한 걸로 바뀌어요. それを信じて繰り返すことにより、それは永遠な土台になっていきます。 시스템. それがシステムです。
그러면서 そして 작품 만들어요. 作品を作ってください。 좀 참고해야 될 거는 요즘이 드디어 얼른 지나가면서 TV 그 드라마 보니까요. 이야 이것들이 이제요. 이제 귀신 얘기를 하기 시작했어요. でいろいろと番組をまた見たりしますと 그렇죠 悪霊の話を表に出してそういう作 하는 品を作って 특징이 います。 보니까 굉장히 그 재미있는 소재를 만들어내 가지고 유명 배우들을 세워서 해요. で特徴というのは内容というのはすごく楽しいものにそして有名な俳優さんをキャスティングしてそのように作っているというこ 야 とです。 이게 지금 무슨 역사일까? これ一体どういう働きなんだろうというふうに思いました。 우리가 깨달아야 되는 겁니다. 私たちは悟らなければなりません。 굉장히 왜 간신거리 있게 만들어 놓고는 그 귀신 자꾸 투입시키는 人の関心を寄せるものを作りそこに悪霊の働きを投入させています。 우리나라가 일본보다 조금 늦잖아. 일본은 벌써 10년, 몇십 년 전부터 했잖아요. 재밌는 프로그램 무조건 귀신 들어가더라고. とにかく日本より少し遅れるかもしれませんが日本は10年前から楽しいプログラムにいろんな悪霊の働きを 꼭 하세요. 必ず作品を作ってください。 이걸로 대성할 겁니다. これによって皆さんは大成功するはずです。 작품 만드세요. 作品を作るので 그래서 す。 지금부터 연습해 자꾸 만들으라니까요. 今から練習して続けて作ってみてください。 그러면 글로도 만들고 자꾸 만드세요. そして文章を書いたりいろんなものを作ってみてください。 그러면 이제 그런 것들 중에서 나옵니다. そういう中から本当の作品が出てくるはずです。 뭐 예를 든다면은 이제 돌아가셨죠. 윤거경이라고 하는 분, 저 음악하는 사람 있잖아요. すでに亡くなられましたがユン・クギョンという音楽家がいらっしゃいます。 뭐 우리나라 유명한 노래 있잖아요. 뭐 푸른하늘 은하수, 그 만드는 반달 그 노래 지은 사람. 韓国でとっても有名な動画を作りそしてそのような有名な曲をたくさん作ったそういう音楽家です。 그 좋은 작품 많이 만들었어요. 素晴らしい作品を残され 그분 た方 아마 でありま TV す。 잠깐 나온 데 보니까 옛날에 昔テレビのインタビューを見ました。 그것 말고 한 발표 안 한 거 한 600곡이 있다더라고. 実はその有名になる曲以外に発表されていない600曲以上の曲があるということでした。 그럼 그 사람이 계속 작품 만들었단 말이에요. というのは続けて作品を作る生活をしていたということです。 그 중에 몇 개 나왔는데 다들 막 히트쳤잖아요. その中で何曲かの曲が大ヒットをしたということになります。 주로 그 사람은 이제 동요, 아이돌 노래를 많이 했잖아요. その方は童謡をよく作っていた子供の歌を 자, よく作っていました。 랩런트는 지금부터 기도 수첩에다가 기록하세요. 영적 작품을 만들겠어요. でレムナントは毎日祈りの手帳に霊的作品を作るっていうふうにやってみてください。 나중에 깜짝 놀랄 겁니다. 아무것도 아닌 것처럼 보이는데 나중에 반드시 굉장한 작품이 되지. 後に大変皆さんが驚くほどに大きな作品になっているはずです。 꼭 그렇습니다. 必ずそうなります。 물론 어른들도 안 되는 건 아니지만 랩런트 하면은 반드시 그렇게 됩니다. もちろん大人も含めてなんですがレムナントがそうすれば必ず大成功します。 꼭 기억하셔야 돼요. ぜひ覚えていただきたいと思います。 쉽다는 오늘부터 뭐 안 된다 신경 쓰지 말고 해보세요. 오늘부터. なので何も気にせずにできないということも思わずにやっていただきたいと思います。 제가 랩런트 때 어릴 때 아무것도 안 되는 상황인데 내 나름대로의 계획을 세웠다니까요. で私も子供の時に何もできていない状態ですが自分なりの計画を立てました。 아 이거 앞으로는 이렇게 하면 되겠다. これからはこうしようとい 나는 う計画 공부는 で 이렇게 す。 해야 되겠다. 私は勉強をこうするっていう計 그 画 다음에 내가 어떤 이 일정표 이렇게 해야 되겠다. で日程表に 학생 関 때 してはこのように学生時代にそう書きました。 한 번도 실천 안 で 됐어요. も一度も実践はしていません。 실천이 안 되더라고요. 実践できませんでし 그 た。 나는 그걸 마음에 담고 그랬을 뿐입니다. でも心にそれを止めただ文章に綴っただけであります。 그거요 나중에 성취돼요. でもそれは後ほどに成就されるようになります。 그래서 야 진짜 랩런트 때 받은 이 언약은 시대를 바꾸는 작품돼요. レムナントの時に受けた契約それは時代を変える作品になります。 그래서 뭐 이미 여러분들이 이제 응답 오기 시작했는데 앞으로 다릅니다. すでにもう答えは始まっていると思いますがこれからはもっと異なるようになると思います。 지금 우리 여러분 뭐라고 하지 RLS 같은 팀들은 굉장히 중요한 일을 하고 있습니다. 実際今は RLS のこの学生の皆さんは本当に重要な働きをされています。 쟤들이 이루는 응답이 한두 개 아니에요. その方々が成し遂げたそういう内容というのは一つ 예, 二つだけではあり 그 ません。 마을에서 처음에 우리 학교 들어오는 건 반대인데 지금은 대환영입니다. その学校のある町その学校が作られるところではいろいろな妨げがあってが今は大 그 歓 학생들 迎です。 때문에요. 그 사람들이 다 이렇게 환영을 하는 이런 상황으로 바뀌어버렸다니까. 学生たちによって町中が大歓迎の町になりました。 그리고 지금 현재 우리 하는 작업들이잖아요.
거의 RLS 팀들이 합니다. そして今毎週されているさまざまな作業をこの学生の RLS の学生の皆さんによって助けられています。 얘들은 이유가 없어. でこの方々には理由がないということ 아무런 です。 어려움도 이유가 없어요. どんな難しいことも理由はありませんということです。 세상 나가 보세요. 이유 잡고 흔들리면 아무것도 못 합니다. 世に出て行き理由があればそれによって揺さぶられ何事もできなくなります。 이미 이런 랩런트들이 전국 세계에서 일어나고 있습니다. このようなレムナントの方々が全国世界に起こされています。 여러분의 기도를 부탁합니다. では皆様に 기도하겠습니다. 大変なお祈りをお願いします。 하나님께 감사드립니다. 神様に感謝いたします。 랩런트들이 말씀을 마음에 새기게 해 주옵소서. レムナントがこの御言葉を心に刻むことができますように。 하나님의 나라가 온 세계에 전달되도록 하나님은 반드시 랩런트를 사용하실 줄 믿습니다. 神の国が全地に述べられるように必ずレムナントを用いてくださると信じています。 우리에게 이 준비할 시간 주심을 감사드립니다. 私たちにこれらを準備できる時間が与えられたことを感謝します。 교회마다 랩런트들이 하나님의 나라 이루는 작품을 만들게 해 教 주옵소서. 会ごとにレムナントが神の国を成し遂げる作品を作ることができますように。 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. イエス・キリストの皆によってお祈りします。アーメン。